どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、バルトと申します。今回の動画はなんですが、7月5日時点でのフェスティバルオブフットボールのアップグレード状況について話していきたいと思います。本日朝10時からですね、コパアメリカ、アルゼンチン対エクアドルが開催されましたと、まあ、なかなかの激戦だったんですが、それをもとにね、レート変動していますんで話していきたいと思います。ということで早速始めていきます。まず試合結果からなんですが、90分通して1対1で、結果的に PK 戦で4対2でアルゼンチンが勝利しています。後半のアディショナルタイムにエクアドルが追いつきまして、でそっからね、試合終わるまでずっとエクアドルペース、まあ、どうなるかなと思ったまま PK 戦になったんですけど、さすがのエミリアーノ・マルティネス炸裂しまして、アルゼンチンが勝利を収めたっていう試合になっています。まずアルゼンチン名選手アイコンからなんですが、今回ねクレスポ、サネッティ、どちらもアップグレーありません。クレスポに関してはすでに4点取っていてフルでアップグレー来ているんですけど、サネッティですね、今回1点で合計3ゴールっていう形なんで、次の試合にねプレイスタイルプラスの付与は持ち越しになっています。同じく名選手ヒーローもアップグレーないですと、テベスは今回で合計3ゴール、マッシュラーヌは合計1ゴールっていう形で、まあ、それぞれアップグレーは持ち越しになっています。続いて栄光への道なんですが、今回ね準々決勝勝利して準決勝に進出しましたんで、上から4行目レートプラス1のアップグレードが行われる予定です。なんでデパウルは98、エンソフェルナンデスは97、アルバレスは96になる予定ですね。アルゼンチンの栄光への道はね、3名とも非常に素晴らしく強くてですね、まあ、プレイスタイルプラスもいいですし、能力もいいというところで、またレートが上がったらね、使う方増えるんじゃないかと思います。最後に高まる名声なんですが、3人の中で1人ですね、マクアリスターのみレートがプラス1される予定になっています。今回ね先制点のゴールがマクアリスターのアシストになっていますんで、2ゴールもしくはアシスト関与しましてプラス1ですね。すでにマクアリスター4試合出ていますんで、次の試合のプラス1、レート98もほぼ確率っていう状況になっています。マクアリスターと同じようにモンティエルも4試合出場っていう状況なんで、次の試合出場すればレートプラス1、96になる予定です。ガルンチョは今回出ていないんで、まあ、なかなかアップグレ厳しい状況かと思います。一方で敗れてしまったエクアドルからは3名いるんですが、栄光への道のインカピエ、高まる名声のパチョ、同じく高まる名声のミンダ、それぞれアップグレはないですね。もうほんまにあと一歩っていうところやったんで、一番最後までどうなるかなと思っていたんですが、惜しくも敗れてしまってここで終わりって形になっています。ということで今日は短い動画だと思うんですが、7月5日分のフェスティバルオブフットボールのアップグレ状況はこんな感じになっています。まあ着実にアルゼンチンがアップグレを遂げているっていうところで、今後の進化にも期待したいところですね。今日は1試合だったんですけど、明日ねスペイン対ドイツ、ポルトガル対フランス、ベネズエラ対カナダ、3試合ありますんで、まだたくさんアップグレ来ると思います。また明日ね夜動画作ってお届けしていきたいと思います。今後も解説動画の投稿ですとか生配信も楽しくやっていきたいと思っております。ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。では。